スキレットで温め富士キャンプをやりに来ましたよなんか笑っちゃうなこれ。どうしよう。取り直しかなこれなんか今日は息子を連れてきました。息子の太郎です。よろしくお願いします。で今日向かっているところはなんと富士山の方ですね。でちょっと調べてみたら6年前に来てます。結構有名なキャンプ場です。行ってみたいと思います。はい、早い。1名様、小学生のお子様1名様、はい1泊で。はい。開けれない。開けれる自分で。磨いてるこれを持って引っ張りながら角度つける。全部入れなくていいよ。何？でもすごい入ったよ。まあ簡単に言えばこの叩くところ。強いかな。石を使ってずるしました。I can't be sad with you. Just take my hand and fly up to the clouds where the skies are so clear. With you,
じゃあ with you. I wanna stay with you. I wanna stay with you. 食べたいよ。お腹空いたよ。スキレットで温めただけのピザです。焼いてません。全然温めただけ。本当だね。開けるの大変だから閉めてきちゃったから。和牛ですから。いつも和牛。炊けてますね。熱っ。ちょっと。熱い。おはようございます。
じゃあホットドッグ開けてみます。銀紙に包んでフジカで焼きました。ちょっと焦げちゃった。いただきます。ね、ピクルスが今回 IKEA に行ってて IKEA で買ったピクルス美味しいね。トイレの紹介をします。水は今真冬ですけど、この不凍血栓っていうのがあって水が出せます。すごく便利です。あとトイレはウォシュレットがついてます。綺麗です。やってしまいました。ティッシュカバー燃やしちゃいました。最低です。よいしょ。じゃあふもとっぱらありがとうございました。また来るよ。